粧室の扉が開いた。でも、そこから出てきたのは娘ではなかった。2026年現在もなお、真相は闇の中に沈んでいる。時計の針を5ヶ月前に戻そう。2025年8月、アメリカ、オレゴン州、クレイターレイクキャンプ場。夏の終わりを告げる夜風が、松林をそっと撫でていた夜のことだ。6歳の少女が、キャンプ場の公衆トイレへと向かった。両親は、すぐそこにいた。ほんの数メートル先で、彼女の背中を見送った。そして、6秒後、扉が開いた。だが、出てきたのは娘ではなかった。6秒です。たった6秒で、私たちは娘を失いました。そして、化粧室から出てきたのが娘ではなかったと気づいたとき、足が動かなくなりました。母親は、震える声でそう語った。防犯カメラの映像には、少女が扉の内側へ消えた瞬間が克明に記録されていた。入った。6秒後、扉が開く。しかし、少女の姿はない。捜査チームは、化粧室に長くいただけだ。という両親の最初の証言を根拠に、初動捜査に遅れが生じたとされている。そして5ヶ月後、一人の目撃者が、沈黙を破った。あの夜、私は見たんです。誰かが子供を引きずるようにして、暗闇の中へ連れ去っていくの。しかし、この証言は、捜査チームによって完全に無視されたという疑惑が、今まさに浮上している。なぜ、目撃者は調査されなかったのか。なぜ、6秒という時間は見過ごされたのか。そして、あの夜、少女に何が起きたのか。真実に近づくために、まず私たちは彼女の日常へと戻らなければならない。あの夜の前、少女はどんな笑顔を見せていたのか。次は、その話をしよう。2025年8月、オレゴン州の山奥に広がる、クレーターレイク国立公園。夏の終わりを告げる風が、松の葉をそっと揺らしていた。その日、エミリーは両親と一緒に、このキャンプ場へやってきた。まだ6歳、小さな肩に、ピンク色のリュックを背負っていた。朝から機嫌が良かった。と父親は後に語っている。車を降りた瞬間、エミリーは深呼吸をしていったそうだ。空気が甘い匂いがする。と、テントを張りながら、エミリーはずっと歌を口ずさんでいた。母親が、少し静かにして、と言っても、すぐにまた歌い始めた。それが彼女の、いつもの姿だった。昼には家族でサンドイッチを食べた。エミリーはチーズだけ取り出して、また戻して、また取り出した。そんな小さな仕草が、両親の目には愛おしく映っていた。夕方になると、湖面がオレンジ色に染まり始めた。エミリーは水辺に走り寄り、小石を拾い集めた。全部持って帰る。と真剣な顔で言いながら、ポケットをいっぱいにした。父親は笑いながら、その様子を写真に収めた。その写真が、彼女の最後の笑顔になるとは、誰も知らなかった。日が沈み、キャンプ場に夜の空気が漂い始めた。焚き火の煙が上がり、遠くで誰かのラジオが鳴っていた。ありふれた夏の夜。穏やかで、静かで、何も起きないはずの夜。しかし、その夜、エミリーは姿を消した。たった6秒の間に、午後8時17分、オレゴン州クレイターレイクキャンプ場。夏の夜は、まだ完全には暗くなっていなかった。焚き火の明かりが、テントの間に揺れていた。エミリーは父親に、トイレに行く、と告げた。6歳の少女にとって、それはごく普通のことだった。キャンプ場の共用トイレは、区画から歩いて30秒ほどの場所にあった。照明はついていた。人の気配もあった。何も、おかしくはなかった。エミリーは一人でトイレの扉を開け、中へ入った。その瞬間を、防犯カメラが捉えていた。タイムスタンプは、20、17、04。そして、わずか6秒後、20、17、10。扉が、また開いた。しかし、そこから出てきたのは、エミリーではなかった。父親がトイレに向かったのは、それから約4分後のことだった。娘の名前を呼んだ。返事はなかった。扉を開けた。中には、誰もいなかった。最初の通報を入れたのは、午後8時23分。キャンプ場の管理員が現場に到着したのは、そのさらに7分後だった。その時点で、すでに14分が経過していた。14分。子供が一人で夜の山の中を歩けば、どこまでも行ける時間だ。しかし、捜索隊が確認した足跡は、トイレの先にはなかった。道には何もなかった。草むらにも、
砂利の上にも、エミリーの痕跡は、扉の内側で、消えていた。その夜、キャンプ場にいた一人の人物が、奇妙な光景を目にしていた。人影が、暗がりの中で何かを抱えて歩いていたという。しかしその証言が表に出るのは、事件から5ヶ月後のことになる。なぜ、その目撃者の声は、これほど長い間、封じられていたのか。捜査はどのように進められたのか。そして、防犯カメラの映像に映った、扉から出た人物は、一体、誰だったのか。次のパートで、捜査の核心に迫る。捜査が動き始めたのは、失踪から約3時間後のことだった。オレゴン州クレイターレイク国立公園のキャンプ場に、警察車両が到着した。しかし、その初動は、驚くほど遅かった。通報を受けた担当官は、最初、迷子の可能性が高い、と判断したという。広大な森の中での捜索が始まった。懐中電灯の光が、暗い木立の間を照らし続けた。しかし、6歳の少女の姿は、どこにも見当たらなかった。翌朝、捜査本部が正式に設置された。地元警察とオレゴン州捜査局が合同チームを編成した。そして、キャンプ場に設置された防犯カメラの映像が、初めて詳しく解析された。映像には、はっきりとした記録が残っていた。少女がトイレの扉の中へ消えた。その6秒後、扉が再び開いた。しかし、出てきた人物の輪郭は、少女のものではなかった。捜査員たちは、その映像を何度も再生した。画質は荒かった。しかし、体格は明らかに違った。少女よりも、はるかに大きな影が、扉から出ていた。その人物は、何かを抱えるような姿勢で歩いていた。キャンプ場の外れへ向かって、足早に、この映像をもとに、捜査チームは最初の重要参考人の特定を急いだ。キャンプ場に宿泊していた全員から、行動記録の提出が求められた。そして、一人の人物が浮かび上がった。その夜、単独でキャンプ場に滞在していた中年の男性だった。周囲からの聞き込みでも、その男性が、夜中に何度もキャンプ場内をうろついていた、という証言が集まり始めた。しかし、ここで、捜査は奇妙な方向へ動き出す。その男性には、完璧なアリバイが存在するとされた。同じキャンプ場に滞在していた複数の人物が、彼の行動を証言した。捜査チームは、その証言を採用した。そして、男性への追及はあっさりと打ち切られた。一方で、あの夜の目撃者、暗がりの中で人影を見たという人物の証言は、この時点でまだ公式記録には残っていなかった。5ヶ月という時間が、その声を封じていた。なぜ、目撃者は名乗り出なかったのか。そして、捜査チームがアリバイとして採用した証言には、本当に、矛盾はなかったのか。アリバイの全貌が、次第に明らかになっていく。アリバイの確認が、始まった。捜査チームが注目したのは、あの夜、2025年8月、クレーターレイクキャンプ場での出来事だ。6歳の少女がトイレの扉の内側に消えた。あの夜のことだ。父親のアリバイは、比較的早い段階で固まった。複数のキャンパーが、父親がテントの近くにいたことを証言していた。時刻も、おおよそ一致していた。捜査官はこの証言を採用し、父親を早期に容疑の外に置いた。問題は、母親だった。母親のアリバイを裏付ける証言は、当初、一人しかいなかった。それも、同じキャンプグループの仲間、つまり、利害関係のある人物だった。それでも捜査チームは、その証言を正式に記録として採用した。なぜ、第三者による確認を求めなかったのか。その疑問は、捜査官たちの内部でも囁かれていたという。しかし公式の会見では、一切触れられることはなかった。2025年12月、捜査チームは、正式な結論を発表した。事故による行方不明、犯罪性は認められない。その一言が、全てを終わらせようとしていた。しかし、本当に、終わっていたのだろうか。CCTV に記録された、6秒、という時間の矛盾は、依然として説明されていなかった。扉が開いた。しかし、出てきたのは別の人物だった。この事実に、誰も正面から答えなかった。そして、5ヶ月間沈黙を続けた目撃者が、ついに口を開こうとしていた。あの夜、私が見たものを、正直に話さなければならない。その言葉の重さが、
表に出た時、公式結論に、最初の、が走った、あの夜、目撃者は何を見たのか、5ヶ月間、彼女は沈黙していた。理由を問われると、こう答えた。信じてもらえないと思っていた。その一言が、全てを物語っていた。目撃者の名前は公表されていない。しかし彼女の証言は、捜査資料の外側に存在している。公式記録には、彼女の名前すら記載されていなかった。彼女が語ったのは、こういうことだ。2025年8月、オレゴン州クレーター、レイクのキャンプ場。夜、彼女はトイレ塔の近くに駐車した車の中にいた。外は暗かった。しかし、トイレの出入り口付近には、わずかな照明があった。その時、彼女は見た。小さな子供が、大人に引っ張られるようにして、建物の裏手に消えていく姿を、子供は声を上げなかった。それが、彼女の記憶に焼き付いた最も不自然な点だった。普通、子供は泣くか、叫ぶかする。でも、あの子は静かだった。静寂。それ自体が、異常だった。翌朝、女の子が行方不明だというニュースが流れた。彼女は震えた。しかし、警察には連絡しなかった。なぜか、あの子の両親が、私の話を聞こうとしなかった。これが、最初の、目撃者は両親に直接声をかけていた。しかし両親は、彼女の言葉を遮った。うちの子はトイレに長くかかるだけだ。と、その時点では、まだ捜索は始まっていなかった。そして捜査が本格化してからも、彼女は一度も事情聴取を受けなかった。捜査チームは、彼女の存在を知っていたのか、それとも、意図的に無視したのか。防犯カメラの映像には、6秒という時間が刻まれている。扉が開いた記録がある。しかし出てきた人物は、子供ではなかった。この矛盾に、公式回答はない。そして目撃者の証言と、映像の記録を重ねると、一つの可能性が浮かび上がる。あの建物の中で、何かが起きた。6秒の間に。しかし、捜査はその方向に進まなかった。なぜ、目撃者は無視されたのか。なぜ、両親は彼女の証言を遮ったのか。そして、カメラが捉えた別の人物は、一体誰なのか。ひとしきれは、静かに、しかし確実に広がっていた。次に浮かび上がるのは、この事件を最初から知っていた可能性がある。もう一人の人物の影だ。映像の記録を重ねると、一つの可能性が浮かび上がる。あの建物の中で、何かが起きた。6秒の間に。しかし、捜査はその方向に進まなかった。目撃者の証言は無視された。両親は彼女の言葉を遮った。そして、カメラが捉えた別の人物の正体は、未だ明かされていない。亀裂は、静かに、しかし確実に広がっていた。そして今、次に浮かび上がるのは、もう一人の影だ。この事件を、最初から知っていた可能性がある人物。捜査資料の中に、ある名前が繰り返し登場していた。キャンプ場の管理スタッフではなく、宿泊者でもなく、だが確実にその場にいた人物だ。地元の住民によると、その人物は事件当日の夜、キャンプ場の駐車エリアに停めた車の中で、長時間じっとしていたという。不自然なほど、長く、警察の初動調査では、この人物への聴取は行われなかった。記録にも、名前すら残っていない。なぜ見落とされたのか、意図的だったのか、それとも単純なミスだったのか。だが、5ヶ月後に現れた目撃者は、こう述べている。あの夜、駐車場で誰かが子供を抱えているのを見ました。その人の顔は見えなかった。でも、車のナンバーは覚えています。その証言が捜査チームに届けられたのは、2025年12月のことだった。しかし驚くべきことに、そのナンバーを紹介した形跡が、捜査記録のどこにも存在しないのだ。見落としか、隠蔽か、それとも、誰かが意図的に消したのか。第二の容疑者の影は、被害者の少女と確かな接点を持っていた。キャンプ場に、彼女が到着する前から、そのつながりが明らかになるとき、この事件の構造は根底から覆される。最も衝撃的な真実は、まだ誰にも語られていない。2025年12月、捜査記録に、あるはずのものが存在しなかった。ナンバープレートの紹介履歴。それは、事件当夜にキャンプ場の駐車エリアにとまっていた車両のものだ。複数の記録に残されていた番号。しかし捜査チームは、
その番号を一度も追っていなかった。意図的な隠蔽なのか、それとも組織的な怠慢なのか。答えはまだ闇の中にある。そして今、第2の容疑者の存在が捜査の核心へと迫り始めた。この人物は被害者の少女とキャンプ場で接触していた可能性がある。しかもそれは家族が到着するよりも前のことだ。偶然か計画か、目撃者の証言と照合するとある事実が浮かび上がる。その夜、誰かが子供を引きずるように連れ去るのを見た。5ヶ月間誰にも信じてもらえなかった言葉。しかし今、その言葉は別の証拠と静かに結びついていく。第2の容疑者が最後にキャンプ場を離れた時刻、それは少女がトイレから消えた夜と完全に一致していた。6秒、たったの6秒で一人の子供が消えた。その6秒の中に全ての答えが隠されている。捜査が見落としたのか、それとも見ないふりをしたのか。2026年3月現在、この事件の捜査は再開の兆しすら見えない。しかし真実は消えない。記録は残る。証言は残る。そして問いかけ続ける声もまた残り続ける。誰があの子を連れ去ったのか。誰が記録を消したのか。そして誰が目撃者の声を封じようとしたのか。次回、この物語は最後の章へとたどり着く。すべての糸が一本に束ねなるとき、この事件の本当の姿が初めて明らかになる。2026年3月、オレゴン州クレーターレイクキャンプ場での事件からすでに7ヶ月が経過した。しかし、公式捜査は静かに幕を閉じた。当局が出した結論は、迷子による一時的な行方不明、事件性なし、というものだった。その言葉は、あまりにも冷たく、あまりにも短かった。6秒、たった6秒で消えた6歳の少女。カメラの記録には、彼女がトイレに入ってから6秒後に扉が開いたことが記されている。しかし、そこから出てきたのは、彼女ではなかった。両親の証言は最後まで揺れ続けた。トイレに時間がかかっただけ、という言葉は、映像が示す事実と、どうしても噛み合わなかった。5ヶ月後に現れた目撃者の声は、今も宙に浮いたままだ。あの夜、誰かが子供を連れ去るのを見た。その言葉を語った人物は、一度も正式な取り調べを受けていない。捜査チームは、なぜその証言を無視したのか。記録は本当に完全なのか。消えたデータは、偶然の不具合だったのか。問いは積み重なるばかりで、答えは返ってこない。事件は終わった。と誰かが言う。だが、終わっていないのだ。あの夜、キャンプ場のトイレの前に立っていた小さな影は、まだ誰の記憶からも消えていない。誰が彼女を連れ去ったのか。誰が映像を書き換えたのか。そして誰が目撃者の口を塞ごうとしたのか。真実は沈黙の中に埋められたのではない。真実は今もそこに存在している。ただ、誰かがそれを見ようとしないだけだ。次回、エピローグ。すべての糸が一本に束ねなるとき、この物語は最後の問いを突きつける。あなたは、それでも目を背けずにいられるだろうか。それから5ヶ月が過ぎた。捜査チームは目撃者の証言を信頼性に欠けるとして正式な調査対象から外した。その判断が下された日付は記録に残っていない。両親は現在もオレゴン州内に居住しているといい、娘の失踪について公の場での発言はない。目撃者の女性は証言をした翌週から連絡が取れなくなった。彼女の周辺にいた人物たちも口を閉ざしたままだ。キャンプ場のトイレは今も同じ場所に立っている。あの夜の映像データはシステム障害によって一部が失われたと管理会社は説明している。6秒という時間がある。その6秒の中に何があったのか誰も正式には答えていない。2025年8月のあの夜、クレイターレイクの暗闇に消えた6歳の少女。彼女の名前はまだ捜索リストに載ったままだ。事件は終わっていない。そして真実を求める声もまた消えていない。あなたが今日この話を知ったことがもしかしたら何かを変えるきっかけになるかもしれない。